大脇さん、ちょっとコピー取ってきてもらっていいですか。今の予約のままの方向。このまま席をお車はエレベーターの近くに。見えるところにお願いします。まずはこちらの紙なんですが、明日の大阪支部して予約確認しておきまして、もう支部市の方でもうお金を払いましたよと、その証明です。向こうではこれをお出しください。続いて、今日のチケット今から準備いたします。はい、申請する際には乗船券の半券と領収書が必要。下段を準備しましたので、ここにお入りください。私も新しい船はもう何回かご利用されました。じゃあもうこの後ろの IC カードの取り扱いは分かりますね。自動ドア開けるときに使うんですね。次のご案内はですね、5時からでございます。またご案内いたします。ありがとうございます。そうなんですよ。私ももう6年使って自分の肌で実感してるんですが、毛穴から落とすクレンジングに変えたことでファンデーション塗らなくていい肌になりました。